121期岩手県、早期卒業生の中野真嗣選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは、デビュー戦完全 V だったんですけれども、そのレースについて振り返ってもらえますか。はい、完全優勝することはできたんですけど、内容だったり走りが、あまりいい走りではなかったので、今回ではその反省を生かして、全力で戦っていきたいと思います。師匠の、佐藤智和さんから何かアドバイスは、もらっていますか。そうですね、緊張してて楽しんで走ることができてないっていうふうに、そして硬くなっていたので、今回はしっかり楽しんで、楽しんで走ることで、一着が取れるっていうことを、教わってきたので、しっかり一戦一戦楽しんで走りたいと思います。自分の持ち味とか長所とかどんなところでしょうか。そうですね、持ち味はスピードなので、そのスピードを生かしたレースをしていきたいなと思います。今回中5日なんですけれども、状態とかはどうでしょうか。前回の前橋開催も初日より3日目の方が感覚も良くなってきてましたし、5日間しっかり静岡の方で練習してきたので、またいい走りができたらなというふうに思います。最後に今回に向けて、ファンの方に、メッセージをお願いします。はい、今日は、デビューしてから2場所目ということで、まだ緊張する部分もあるんですけど、楽しみながら一戦一戦全力で戦っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。